おはようございます。ラーメン東大秋田市場店の中川です。当店は徳島ラーメン専門店として味にこだわって営業しています。当店のラーメンは店舗と同じ食材をそのまま冷凍でお届けしているので、お店の味がご家庭で楽しめます。美味しいラーメンを食べたい方はぜひ当店のラーメンを食べてください。LINE スタンプを販売しています。ぜひ皆さん買ってください。本日の格言は、女性の直感はしばしば男性の高慢な知識の自負をしのぐです。